私の願い事は、秘密です。私、監督の願い叶えます。この格好、先輩だけにしか見せませんよ。皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ナオトです。今日はね、ひなこやっていきたいと思います。で、ひなこにね、新しいイベント来てます。みんなあげてけってやつですね。影山優香カウントダウン、メダルを集めて影山優香のガチャチケット交換っていうのがありますね。で、まあ、通常みたいに、まあ、部活で、総合力6800まであって、で、あとはイベントガチャの方がありますね。で、このイベントガチャでは星2の小魚がピックアップされてます。で、まあ、わかんないんですけど、まあ、このボックスがあって、まあ、通常でボックス5まであるんですよね。で、前回はボックス5で、ピースが、星3のピースだったんですよね。で、まあ今回ね、その星、ボックス5まで行くとどういうアイテムになってるのかちょっと自分もまだ、わかんないんですけど、まあ星4のピースとか出ればね、最高なんですけど、結局星3のピース、まあ始めたばっかりの人に向けては星3いいと思うんですけど、まあね、できればやっぱ星4ね、強化して使いたいんで、まあできればね、星4のピースが一番助かりますね。まあでも、まあこのイベントやっていけば、まあ、ピースは入って、星4のピースは、まあ、入っていくと思うんですけど、まあ、できればね、やっぱ、ガチャの方でも、星4のピースが手に入ると、かなり強化しやすいんで、助かります。あとはね、最近そのピースが手に入りやすいんで、アルバイトとかで、コインが手に入るんですけど、できればね、もう少し、コインが手に入りやすい、なんかイベントっていうか、イベントでもコインは手に入るんですけど、もう少しね、コイン溜まりやすい方が、星4の強化っていうのはしやすいんで、もう少しね、コインも手に入りやすいようになると助かりますね。で、一応ね、今日は、ガチャやっていこうと思うんですけど、ミコガチャ、で、まあこれがね、一応ピックアップされてるガチャなんですけど、で、このピックアップはミーパンと、コノちゃんとマナモ、で、このね、ミーパンがやばいんですよね。このミーパンのバラエティ属性なんですけど、私の愛をたくさんあげたいっていう味方バラエティ属性全体ね、全体の HP 回復大、2人じゃないんですよ、全体なんですよ。バラエティ属性で揃えて、このミーパンで、全体回復大なんてとんでもないですよね。しかもランダムな相手一人の HP 回復賞、味方バラエティ全体回復大って、これはやばいですよね。せっかくキュン秋で味方 HP 回復大2人っていうのをゲットしたんですけど、それを超えるよね。まあでもその HP 回復大のキュン秋ミーパンは
属性関係ないんで、それでは使いやすいんですけど、これは、まあ、属性がねバラエティ限定にされなっちゃうんですけど、でもすごいよね、全体大って、中とか小だったら分かるんですけど大ですからね、でオートがまあ、スタート30秒、スキルチャージ速度 3%、 中盤スキル、開始31秒から30秒間スキルチャージ速度が 6% アップ、ポカポカパワー、あとは中盤ブンブン、あとはまあレベル100で立ち入り禁止、スタートから40秒、 HP 30% 回復、やばいね。癒しでステータスのバランスが取れてる、でこのちゃんは、ポカポカ状態の味方に長時間アピールアップショーで、その後味方バラエティ知識属性全体にポカポカ、でオートは、中盤スキル、開始31秒後から30秒間スキルチャージ速度 6% アップで、ピンチスキル HP 20% 以下になると一度だけスキルチャージ速度が 20% アップで、ポカポカパワー、ポカポカ状態になるたびに5回までスキルゲージアップ 10%、 テンション振りまき、開始50秒後にランダムで1人のテンションをアップ、でレベル100が一番好きな季節、スタート時にバラエティ属性全体のアピール力が 10%、 でマナモが、相手2人の特殊強化解除1回、バラエティ属性の相手2人に大体の確率でめまい、バラエティ属性相手なんだな、だ通常ではめまい使い、違う属性ではめまい使えないんだな。で、スタート開始から30秒がスキルチャージ速度 3% で、開始31秒後から30秒間、スキルチャージ速度 9% で、レベル70でポカポカパワー、ポカポカ状態になるとなるたびに5回まで守り4%アップで、めまいガードレベル80、でレベル100で頑張ろうと思う、スタートから60秒後自分の残り HP を 50% 減らす代わりに状態異常回復、まあやっぱりダントツでミーパンがいいですね、って感じで、こっちのガチャ引きたいんですけど、まあ自分の中でミーパン1点狙いになっちゃうんですよね。まあミーパン1点狙いだったら、まあ 0.7% なんですけど、ただこのちゃん、このちゃんも何ていうの、コレクションでは嬉しいんですけど、まあどっちか出ちゃうと、使いづらいんですよね。ミーパンはかなりいいですけど。なんで、まあ自分はこっちのガチャやろうかなと思ってます。こっちだったらね、ピックアップが結構多いんで、キョンコ、ササックキャプテン、ミーパン、メイメイ、お寿司、小魚、コノちゃん、マナモ、ベミホ。で、まあその分ね、0.25 で下がっちゃうんですけど、ただまあピックアップが多いんで、こっちをやりたいと思います。じゃあ行きます、10連さあカモン、お寿司かミーパンが欲しいかな。うわこれ激ヤバ演出じゃない、来ないパターンじゃない、星3で終わりじゃないこれ、やば、何もキラキラもしないもんね。いややばいんじゃないよこれ、星3も危ういよねこれね。うわ激激ヤバ演出である意味の
まさかの星3コズじゃないこれ。うわやば、星3だけは来たか、やばい、超やば、何これ、今までのガチャで一番悪いよね。もう10連だけね、追加で、ガチャやりたいと思います。で狙いはミーパンを狙っていきたいと思います。さあ来い星4、佐渡、おやった、確定した、よかった、ミーパン狙い、ミーパン属性揃えればこのミーパンの回復はやばいからね。ミーパン、ミーパン違うな、これはこっさかんな、ミーパン違う、星さんか、あ今日は風が気持ちいいね、フェイントだった、おったっけ、あれこれ持ってるよね、かぶりか、ミーパン、あー違うか、キョンコ、でいいね、ミーパン、ミーパン欲しいな、ピックアップミーパン、ピックアップミーパン欲しいな、ないないか、ミーパン、あーミーピ、違うこのミーパンじゃない、ピックアップミーパン惜しかった、まあこんな感じですね、まあしょうがない、まあまだイベントもやってるんで、日向席集めてまたね、ガチャやっていくんで、その際はねご視聴の方をお願いします。で今回もねご視聴いただきありがとうございます。自分の動画の高評価、 YouTube チャンネル登録の方もお願いします。